昨日新体制を発表したジュビロは今日、冷たい雨が降る中、今シーズン初めての練習を行いました。この日、ピッチ上に最初に姿を現したのは期待のストライカー杉本健勇選手。ランニングなどの軽い調整にとどめました。新加入選手もボール回しでは笑顔を見せながらチームに溶け込んでいました。ベテラン遠藤選手もフルメニューをこなし意気込みを語りました。まあ、一つでも多く、はい、試合に勝ちたいなと思いますし、まあ、それが残留だったり、一桁順位だったりっていうところにつながっていくとは思うので、ジュビロのサッカーっていうのを示していければいいかなと思います。